このスバ。なるほど、入荷のめどが当面立たないということだろうか。ええ、次回入荷のタイミングも未定で申し訳ありません。困ったな。できれば今日中に用意したいんだけど。私の場合、失敗することも考えて前日から準備を始めたかったのだが。やあ、ラクネス、リアさんも。浮かない顔してどうしたの？明日はバレンタインだろ。チョコの材料を調達しようとしているのだが。あいにく原料になるカカオが売り切れらしくてね。カカオが？事情を聞けば仕方ないんだけど、トレントが例年より凶暴化しているらしくて。ああ、カカオの原生林で大暴れしているせいで入荷が滞っているそうなのだ。そっか。エイリカにシエロ、お世話になってる人にチョコを作ってプレゼントしたかったんだけど。ねえ、だったらさ、今から私たちでその原生林まで行ってみない？実は私もカカオが欲しかったところなんだよね。前にみんなからいっぱいチョコもらったし、そのお返しをするのもいいかなと思って。そうか、それは助かる。クリスが一緒なら心強い。店に入らないなら直接原料を調達。うん、久々に冒険者らしい仕事になりそうだ。決まりだね。いざ、チョコの原料、カカオの収穫に。このスバ。ねえねえ、ダクネスは誰にチョコを渡すつもりなのさ。カズマ、アクア、メグミンだな。いつも世話になっているお礼を込めて。そうなの？てっきりカズマくんにだけあげるのかと思ってたんだけどな。もともとはそういう風習なんでしょ？な、いや、確かに意中の相手に渡すものだと聞いた気もするが、その、今回はそういうのではない。へえ。本当に？今ちょっと目そらしたでしょ。そんなことはない！クリス、からかうのはよしてくれ。ダクネスは可愛いな。それでリアさんはどうなのさ。私はいわゆる友チョコってやつかな。誰も本命チョコはなしか。カズマくんあたりにもっと頑張ってほしいな。うん、今何か聞こえなかったか。クレーとか言ってたけど、まさかチョコ。いや、これは…助けてくれー！カズマくんの声だ！ダストまで？一体どうしてここに？カッカオエルダートレントに襲われてる！待ってて！すぐ助けるよ！このスバ。カッカオエルダートレントを倒してチョコを作ろう。このスバ。私が止めている間に頼む、クリス。任せて。これでとどめだよ。なんとか片付いたみたいだな。危なかった。助かったよ、3人ともありがとうな。たく、ひでえ目にあったぜ。2人とも無事でよかった。でもまさかこんなところで会うなんて。お前たち一体ここで何をしていたんだ？それは…散歩だよ、散歩。最近運動不足でさ、
ちっとは体を動かさねえとなまって仕方ねえな、カズマ。そうそう、俺たち冒険者だからな。日頃クエストに行きたがらないお前が言うと全く説得力がないな。だよね。それにあそこに見える荷車に積んであるのはカッカオだよね。ギク。すごい量じゃないか。まさか2人で収穫したのか。トレントが大暴れして、普通の商人たちは原生林に入りにくい。取れ高が減っている今なら独占すれば高値で売れるもんね。ひどい。バレンタインにかこつけて人儲けしようなんて。けん、文句あっかよ。俺たちは何も悪いことしてねえな、カズマ。え、ああ、そうだ。正々堂々と商売しようとしてるだけだ。でも確か前はバレンタイン潰すとか大嫌いだとか言ってなかったっけ。商売になると分かった途端手のひら返しとは。さすがカズマと言うべきか。でもカッカオが手に入らなくて困っている人は町にも多いし。だね。というわけでこのカッカオを適正価格で町に売りに行くけどいいよね。はあ、せっかく苦労して手に入れたってのに儲けをそんなに出すなってのか。損はしないでしょ。そもそもここに私たちが来なかったら二人はピンチだったわけだし、文句言わない。おっしゃる通りです。すみませんでした。まあ今回は通報しないだけありがたいと思ってくれ。マジかよ。くっそ、これで借金チャラにできると思ってたのによ。それともう一つお願いがあるんだよね。なんだ。私たちと一緒にチョコを作ることね、ダクネス。クリス。ダクネスがね、お世話になった人たちのためにチョコを作りたいんだって。だから手伝ってほしいんだ。まあいいけど。いいのか。確かにみんなで作るのは楽しそうだな。しょうがねえな。俺もあいつらに渡す分でも作るか。よし、町に戻ってチョコ作りだ。ハッピーバレンタイン。いい匂いだ。どれどれ、ちょっと一口。あ、こら、勝手に。うん、おいしい。ほ、本当か。うん、これならダクネスの意中の人もイチコロじゃないかな。私にはそのような人は。うまくいってよかったね。シエロとエリカの分も放送しようかな。どうだ、意外と難しくないだろ。自分が教えたみたいな顔すんな。てかダストは何を作ったんだ。俺は一番簡単なやつだ。溶かして型に詰めて。意外と楽しいな。そうだよ、次からはカッカオを独占しようなんてやめなよ。はい。余った分はお詫びとして町の人にお裾分けしよう。ほら、梱包手伝って。このスバ。アクセルの女性たちのためにもチョコ作りの材料を仕入れないと。カッカオエルダートレントを倒してチョコを作ろう。